今回はこのかっこいいミットをメンテしていくぜ。顔色にくすみがあんな。ツヤツヤにしとくぜ。グリスも薄くなってんな。やっぱ交換はネイイチだな。グリスの意味って何なんだよって質問をよくいただくんだけどよ。表側と補給面側とを接着する。補給面をしっかりさせる。補給面の浮きの改善。その他にもメリットはたくさんあるんだが、個人的な一番のメリットは内部からの捕獲だと思うぜ。